それ投稿するやつ動画なかなかね、ブログもね、ネタがない。ネタがのうなってくるんだよ。釣りに行けんようになるとさ。あんまりまずまず見ると難しなのでおお、ついてきたついてきた。でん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 。しっかりつくね。お、早いね。こんなしっかり乾いてるんですよ、意外にねこれ縛りが